はい、今日はですね、1月18日かな、2023年1月18日に行われました、収録ですね、午前中の、いつも水曜日に収録してるんですけども、水曜日の午前中に、収録しました、ナインボール6セット選手、交互ブレイク、ガッツポーズしてますね、交互ブレイク。で、ですね、六先の交互ブレイク。最初、バンキングでタックンが取りましたので、タックンのブレイクと。で、次のブレイクは、タックンが取ろうが、黒子が、タックンが9枚入れようが、黒子が9枚入れようが、黒子のブレイクと。9枚入れた方、ことは関係なく、交互にね、ブレイクするという。まあ、ナインボールはですね、こう連続マス割りとかができちゃうんで、全然こう回ってこないパターンとかがあるんで、交互ブレイクの方が、まあ公平ですよね。私は交互ブレイク苦手なんですけどね、ブレイクドーンってマス割りバーンってマス割りバーンってやると、うふふんってなるんで、あれ楽しいんですけど、交互ブレイクだとそういうのがないんで、ちょっと苦手かなと、こう波に乗るだけプレイヤーの私としては、ちょっと苦手な部分もありますが、まあ、なんか喋ってますね。あ、イリーガルがありなんですね。イリーガルっていうのは、ブレイクして、このブレイクしたライン、なんか喋ってます。シュートアウト。これ、全然イリーガル分かってないですね。ここからシュートアウトもできると。パスはできない。今これ黒子の番になりました。イリーガルっていうのはですね、ブレイクしたときに、このブレイクのライン上を3つかな、的球3つが、手玉は関係ないな、的球3つが、通過しなきゃいけないというルールです。あれですね、ブレイクして、球3つですね、手玉も含めてかな、手玉3つがヘッドラインですね、を通過しなきゃいけないと。球1個入った場合は、球2つ。スリーポイントルールっていうルールで、ポケット1個されれば、通過しなきゃいけない球が2つと。ポケット2個されれば通過しなきゃいけない球が1つと。そうしないと相手にターンが回ってしまうというルールですね。イリーガルと言います。なんか、リーガルはほら、弁護士とかそんなじゃないですか。イリーガルはなんか、何?非合法みたいな。そんなんじゃないですかね。悪いやつですね。だからタック悪いブレイクをしたと。悪いやつのブレイクをしたというわけですね。さあ、ここで、まあなんか、まあまあ、取り切ってますが、これちょっと薄く残っちゃったのかな。朝一なんでね、これね。なかなか、温まってはない状態で二人で始まっております。というね、言い訳をしてこれ外しても下手じゃんって思われない大作戦ですね。朝一なんですね。これ外したとしても朝一。入りましたね。出なかったとしても朝一だって。出なかったとしても朝一だからしょうがないという広い目で見て、ほら出ない、ほら出ない。これ下手くそなんじゃないですよ。朝一だからです。下手くそなのではないですね。朝一は難しい。さあ、ちょっと薄く残ってしまいましたが、どうするんでしょうかね。朝一だからセーフティーっていうのもね、ありだと思うんですけども、攻めんのかな?バンクで攻めんのかな?あれですね、これきっと、これ撮ってるからな、録画してるから。かっこいい球つきたいな、みたいなのがあるんでしょうね、彼もね。で、外すみたいなね。あ、これハンドセーフ的な?ハンドセーフ大失敗的なやつですね。ハンドセーフっていうのは、シュートに行きつつ、もし外れたとしても、配置、難しい配置が残るという。ね、非紳士的プレーなんですが、非紳士的じゃないですけど、すごい、そういうプレーなんですけどもね、見事に失敗しましたね。タックンチャンスボールが回ってきました。さあ、どうでしょう。最近のタックンはね、ほんとね、入れるんですよね。こういう遠い球でも、根性、根性、ど根性でね、まあ入れます。で、まあ、配置ができると、取り切る。なかなかね、強いプレイヤーになってきましたね。また技術的にはまだまだ、おっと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 、朝一です。朝一なんです。
朝一だからしょうがないです。チラ見しましたね。今、録画されてるか確認です。録画されてなかったらいいな、確認ですね。さあ、ロコラッキーですね。回ってきました。しっかりついて、はい、ワンクッション、ツークッションと。これは外れようのない球ですね。朝一でも。朝一でも。入れました。これで、1-0と。今日はですね、ビリヤードビギナーズ様の提供でお送りしております。初心者の方が主役のビリヤードコミュニティ、ビリヤードビギナーズメンバー募集中と。ビリヤードビギナーズで検索してみてください。他の企業の方も、本日のご提供はっていうのを やりたいんで、ぜひぜひ、ご検討ください。我々が適当に CM します。おっと、これが3個入ったので、もう3ポイントルールクリアってことですね。3個入っちゃえばもうクリアです。で、今手玉も通過してるから4個クリアしたような感じなんですかね。知らんけど。さあ、そして取り出しは4番かな。4番ですね。で、次が5番サイド前のオレンジ。朝一、そして渋く残る太志、朝一太志くんですね。さあ、ここはどうでしょう。たっくんは4番は直接は狙えなそうなのでセーフティーですかね。8とね、直所の間を4番通して、まあ弱めか、もしくは少し、いや、左上かな、左上で8にくっつけるような感じですかね。4と4を8と直射の間を通して、手玉は8の裏っていうセーフティーではないでしょうか。ちょっとね、厚みはっきりわかんないんで、どんな感じなのかわかりませんけども、おそらくそうだと思うんですよね。8に当たんないような厚みでいきたいなっていうところでしょうね、タックンは。さあ、どうだ。そうですね。ああ、うまいですね。あと左ついとくとね、もう少し8にくっつけられるので、あとジャンプ上手い人とかだったら入れちゃいますからね。まあ、黒子は、あんまジャンプ入れないですからね。黒子もね、最近ね、エアラッシュを手に入れて、あれがね、飛ぶんですよ。違いますね。これエアラッシュの前ですね。全然1月じゃないじゃないですか。これいつの放送、いつの録画したやつだ、これ。ずいぶん前だな。赤いジャンプ球ですね。このジャンプ球もまあまあ飛ぶんですよ。私はこれで繋がってましたから。長さもちょうどいいですし。ほら、惜しい。ほら、惜しい。さあ、そして9番入っちゃうのか。ラッキーみたいな。入りませんと。さあ、そしてタックンがまたね、こういうロング。僕だったらね、こういうの入んないんですけど、ほんとタックン最近こういうの入れるんですよね。多分最近といつ、いつ撮ったのかもう全然わかんないぐらい前のなんで、この頃のタックンがどうかわかりませんが、どうでしょうか。土手突きとか何球をね、入れるんですよ。ほら、すごいでしょ。なんで彼が何球入るかわかります？いつもポジション出てないからなんです。そうです。正解です。いつもポジション出てないと、何球をいつもつかなきゃいけないというね。こう、取り切りの中にちゃんと何球というスパイスを入れながら取り切るわけですよ。黒子なんかはね、あんまりそういうスパイスを使わずに、まあ、座りとかするじゃないですか。タックはね、そのスパイスを絶妙に使いながら料理するわけですよ。まあ、座りを。だから、回ってきたスパイスもちゃんと、ね、上手に活用して料理を作れると。黒子はもうスパイスなんかもういらんっつってね。大体外しますからね、あれもね。さすがもうタックンキッチンね。タックン料理人ですから。スパイスも使う。わーっと、そして角も使うね。ああいう隠し味もちゃんと、まあ、使う。角かどうかわかんないですけど、かなり際どかったですね。角ではないか。ギリギリだな。ギリギリに入りましたね。そしてコンビを。もうコンビは大体入ります。
ハーブ系ですか。ほら、入れる。こういうところをしっかり取ります。彼は、ナイスです。はい、1対1ですね。ナイスコンビからの1対1ポイント返しました。そしてタックのブレイク注目です。イリーガル。非合法的なブレイクが起きるのか。2個入って、これ青の2番が入り、7番もこっち来て、5番も入って、すごいクリアじゃないですか。5ポイントぐらいクリアしてるんじゃないですか、これ。素晴らしい。しかし2番が見えてないんじゃないですか。4番の後ろじゃないですか、2番は。そうだ、これラシャ替えもまだしてないもんな。12月ですね、これ。アルビス今、もうラシャ替えしてある。やっぱ1月か。1月なのか。ラシャ替えしてますね。このはプレデターさんのラシャですね。トーナメントブルーですね。色はトーナメントブルー。で、左奥の台がゴールドですね。あれもプレデターさんのラシャでゴールド。あと他にプレデターさんのラシャでキャメルと、パウダーブルーっていうのを今アルビスでは使ってますけども、いいですよ。なんかやっぱ今まで濃い緑だったのが、本当なんで濃い緑なんだろうってぐらい見やすくなりましたね。テーブル上がすごい明るくなりました。そんなことを喋ってる間にターンが黒子に回っております。さあ2番を入れ、ね、スパイスは入れずに取り切りたい。さあどうでしょう。しかしちょっと厚く出てますね。どうでしょうか。おっと、おお、なるほど。サイドかコーナーに出すような感じですね。無理してず叩かず柔らかくいくわけですね。大人のビリヤードですね。しかしここからサイド結構ね、引っ張られるってやつですか。ちょっと4番が熱い方向に打つ。おー、うまいですね。下ついたことによって、そういうスローは起きないようにつきましたね。あれ、上トローンっていくと引っ張られちゃうんですよね。引っ張られちゃって、外しちゃうことがあるんですけども、スローっていうやつですね。さあ、7番。ちょっと甘えましたね、今。ちょっと厚く入ってこれ強いっていうのはちょっと合ってませんね、彼ね。まあでも、問題ないところに出てくれましたね。はい。特段スパイスは使わずに取り切ると。ナイスショットですね。さあここ取り切って2-1ポイントリード。ここでね、ここブレイクはやっぱマス割りしたいですよね。ブレイクの中、さあ1個入って1番と8番ここにこっち側に通過して、6番も入ったのかな。2個入って2個この2ポイントラインですねを超えたので、今回も正当なブレイクですね。リーガルブレイクですね。そういうわけじゃないのかな。そういうわけではないのか。イリーガルとリーガルはそんな仲良しじゃないのか。さあこれ1番入れるだけで、ああいうねサイドにお前に手玉入れられるか入れられないのかっていうね、しっかりと理解ができていると植え付くだけでね、いけますからね。ああいうの皆さんも分かっていると楽ちんですよ。2番振りがついて3から4。これ今9番あるからまああれですけど、薄めに出した方がいいんですよ。9番なかったとしても薄めに出した方が、これ3、4コンビって、3番がね、穴前に残るんですよね。3番弱い位置からでいくから。厚く出してしまうと、3番が穴前からどっか行っちゃうじゃないですか。強くついちゃうんで。強い球で行かざるを得ないので。なのでコンビは相手は薄く取った方がいいです。そういうの流れの中でね、きっちりやることによって、スパイスはいらないと。おっと！おっと、ここでちょっとスパイスを入れてきましたね。簡単に取り切らない。スパイス取り切り。さあ、どんな、なんでしょう、これは。どんなウコンなのか、ターメリックなのか。さあ、どうだ。コリアンダーみたいなね。ちょっと考えてますね。考えてますよ。いや、嫌な感じですね。8に対して厚く出したいですからね。なるほど、8に対して厚く出したいと考えていますね、彼は。そうじゃないと、薄いとまた手玉があっち側に行っちゃうんで、9番サイドよりもちょっとね、手前側にあるんで、どうにか8を厚く出したいと。
きっと彼は考えています。しかし出ないぞと。さあどんなショットを繰り出すんでしょうか。8に厚めに出したい。おっとトロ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 入れた。厚めに出てる。うまいですね。スパイスをスパイスと思わせない、そんな7番でしたね。ナイスショットです。さあここでプレーキューなんですか。これはちょっと覚えてない。ブレイケンランかな。はい、ないっしょ。多分ブレイケンラン。違かったらごめんなさい。さあ、3、1ですね。コボタ君のブレイク。コボタ君、マスワリだったかわかんないですけど、されちゃったで、コボタ君、ね、ブレイケンランで返したい。マスワリで返したい。そして、ブレイクイリーガルはお断りだと。はい、1つ入りました。1番入りました。あ、これで手玉が通過してますが、的玉が通過しないとダメなんでしょうか。手玉通過してればいいんでしょうか。手玉通過してればいいみたいですね。え、ダメなのか、いいのか、いいんだな、いいみたいですね。手玉が通過、手玉でも OK なんですね。的玉3つではなく玉が3つこっちに来ればいいってことですね。1、3ポイントルール理解してなくてね、私ね。なので玉が3つあのラインを超えればいいってことですね。今ポケット2つして手玉があのライン超えたので、スリーポイントルールはクリアと。リーガルブレイクなんですね。弁護士ブレイク。さあ、ここは、ちょっとまたいきなりスパイスから始まりますね。2番。サイドに入れて、4番のちょっと左側に当たっちゃいそうな感じなんですかね、見た目ね。すると、あの5番の方に行ってしまって、難しくなりそうな感じですが、どうでしょう。あ、思ったより厚く当たりましたね。あ、うまいですね。あ、しかし4番が、しっかりつけないところに出てますね、これ。またスパイス。スパイスにスパイスを重ねる男、タックン。どうする？ビリヤードビギナーズの提供でお送りしております。プロや上級者が優しく指導。急のプレゼント好評。実施中です。ぜひね、ビギナーの方、初心者、最近ビリヤード始めたって方はビリヤードビギナーズ検索してみてください。さあ弱めでいって、おっと入れました。しかしこれは土手付きスパイス、土手スパイスですね。土手スパイス、さまざまなスパイスを調合していきます。たっくん、土手スパイスも使いこなせるのか。たっくん、5番はサイドに取りたいなという感じでしょうかね。さあ、いけるのか。なんか、工事してますね。ちょっと雑音が聞こえますが、気にしないでください。聞こえないかな？タックの編集でうまくいくかな？にゃーつって、ガーつってますね。さあ、4番土手スパイスを、どうだ？おー、うまい、すごい。土手スパイスも見事に入れ、さあここでもう問題ない、問題なくなってからのタックンがね、マッチポンプスパイスの男、火のないところに火をつける男だが、これはさすがにつけないか。もうスパイスは散々入ってます。美味しい料理がもう、美味しいマス割りがもう今にもできそうなところでございます。いけるのか、タックン。これはどこだ、左上か、左上つくのか。左上、うまいですね。おお、素晴らしい。 A 級っぽい球をついてきます。さあ、余談を許さないです。この球場入れたらブレイキングラン。スパイスを、あー素晴らしい、スパイスを3つ入れたブレイキングランです。美味しそう。さあ、タックンのスパイスいっぱい、ブレイキングランに対してタックロコは、ブレイクのイリーガルはもう全然ないですね。おっと、これは、タックンのスパイスによってちょっと流れが変わったのか、一番が見えません。プッシュアウトというルールがあります。おそらくそれを使うでしょう。プッシュ、いや、なんだなんだ、プッシュ、彼は、万有なのか。まさか。ただただ、当てておきこう。考えるのめんどくさいぞ。
そんなやつなんでしょうか。ああ、惜しい。惜しい、なんでしょう。何も考えず、ただ、ただ攻撃する、猪突猛進。万有黒子。さあ、たっくんチャンスですよ、ここは。ちょっと、6球ですか、まさかこれ6球ですか、コンビ王子。6番トラブルかと思いきや、たっくんがここのテーブルについて、あと6球にしか見えなくなりました。さっきか黒子がいたときはただのトラブルだったんですが、これ今6球にしか見えませんね。あとあっち側に出せるのかどうかというところですが。2から4がちょっと難しいですね。左かなりいっぱいひねって4を、ね、いっぱい左ひねって弱めについて4を右上の甲羅に取るのか、またまた上だけで玉なりで、上のタンクッションを入れて、右下のコーナーに取るのか。いい下ですかじゃないですか。おっとおっと、ひねり、いっぱい入れてない。いっぱい入れてないから6球にならない。6球をちょっと触ってしまいましたね。ちょっとひねりが弱かった。さあ、ひねりが弱かったのか、薄かったのかわかりませんが。ちょっとこれは、たっくん得意の6球で終わることができません。こんなところにも、スパイスを入れてきます、タック。さあ、今回はどんなスパイスで、どんな料理を作るのか、タック。ここはどうだ、当てに行くのか。まさか6級キャノンとかあるのか。お、しっかり出た。入れた。手玉見えない。あ、壊れてる。何ですか？本当ですか？手でガチャガチャってやったんじゃないですか？見えてないのをいいことに。なんで壊れたんですか今。壊したんですか。手玉で当てたんですか。手玉で当てたとしたらナイスです。手でガチャガチャって言ってたら、ちょっとイリーガルですね。非合法的な感じになりますよね。さあ、6番これサイドに入れて、7番は左上のコーナーに行くんじゃないでしょうかね。ちょっと。あっと、あ、うまい。うまい。そんなことできるの？そんなことできました。うまい。さあ、これでも入れれば、ちょっと振りがありますけど、まあそこら辺に止めてもいいような感じです。ちょっと引きたいかな。ちょっと引くのかな。どうすんだろう。たっくん、しっかりつくスパイスも使ってきますからね。どうだ。スパイスの定義がよくわかんなくなってきましたが。あ、しっかりついて、しっかり振りをつけましたね。それでちょっと、もっと本当は右に出したかったんでしょうね。あんだけしっかりついたってことは。で、8番も左上にもう少し楽に取りたかったんでしょうが、薄くなっちゃいましたね、これ。ちょっと、出しミススパイス。薄いスパイスを使ってきましたね。さあ、どうする？このスパイスの調合はどうなるんでしょうか？成功なのか失敗なのか。おっと、しかも弱めでしょ。弱めスパイスも使ってきました。しっかりつ。うまいぞ。なんだこれは。たっくんの料理が今日は決まります。食ってますね。ナイスだ。3対3。さあ、黒子の何も考えず、ただ1番に当てただけショットをふざけんなと。たっくんでちゃんと取り切りました。プッシュアウト使えよ。考えろよ、少しは。っていう怒りの取り切りでしたね。スパイスも絡めつつ怒りの取り切りを見せました、たっくん。さあ、そしてたっくんの力2個入って、5番が通過、5番通過、お、3個入りましたね。すごい、特訓、ブレイク入ってますね。しかし、取り出しが2番かな、これは。あっちのタンクッションのやつですね。これはちょっと薄いですね。やっぱセーフティーではないでしょうか。ちょっとバンクは無理でんで。行くとしたらカットですが、カット行っても、ポジションが出るとは限らない。そうですよね。3番に当たっちゃいそうなんで、もうどうなるか、全く予見ができない。そんな中、ね、彼はね、東大大学院を出た男。そんな、リスキーな選択をするはずがない。ここは確実にセーフティーを選択します。ね、もう、わかってますか？確率の。こっち行ったらこれぐらいの確率。こっち行ったらこれぐらいの確率。ここはカット行くべきじゃない。じゃあ、セーフティーだ。セーフティーだ。セーフティーだと。カットなんか行くべきじゃない。でも行くみたいなね。熱いみたいな。ね。大体そもそも入らない。そもそも出ない。そして隠れる。なんということでしょう。今、風が吹いてます。たっくんのスパイス料理たちに。ね。神様も応援してくれております。
いいスパイスを使っておるね君と、一回彼のターンを見えない玉にしてあげよう。さあそしてまたこれまた裏から当てるだけなんじゃないでしょうか。彼は特に何も考えず2番入ったらいいな、あんなこといいな。あっと厚みありましたね、厚みありましたね。うまい、うまいがちょっと強いです、ちょっと強いです。あ、神様います、ここで隠してやろう。いやこれは彼のただの下手くそですね、これは運じゃないからね、彼のミス。さあここでここでおっと何も言わずに付き合ってくれてサンキュー。当たらない、そんな世の中甘くない。やばい、これをそしてサンキュー返しではないでしょうか。どうなんだ、確実に取り切ったが、確率論、そのコンビが入る確率と3、4、7、8、9億と置いた、置いた、なんということでしょう。これと取り切った方が確率が高いと思います。コンビに置きました。私はねこの前コンビニ置いて外しました。入るんでしょうか。コンビニ置きました。レストかなり近いですね。ここにここに何かあるのか。入れた、ど真ん中、うまい、天才。さあ立て続けにですね、特に何も考えないカラクッションによってタックンにポイントが2つ入りました。逆転です、タックン。さあこのブレーカーどうだ。イリーガル2個入って1番が通過してますので、リーガルですね、リーガル。さあ、そして取り出し、一応見えてますね、1番。ポケットすることも可能。で、次は3番じゃない、2番か、あれは2番だな。次3番だったらなんか、ポジション出せそうなんですが、2番ですね。多分1番ちょっと振り付いてますよね。これで土手なので、ちょっとポジションを取るのはちょっと難しそうですね。さあ、どうしましょう。お、首振ってますね。無理だよ。あいつはコンビ入れんだもん。こんなの取り切るぜ、普通。コンビ、めんだよ。みたいなね。今もだって、カラクションからコンビ行ったんだけど、当たりもしなかったんだぜ。そんなことを考えながら、今一番一生懸命狙ってます。コーナーに狙ってんのかな。コーナーだと、確かに入れれば出ますね。コーナー狙ってますね。これはちょっと難易度が高いショットですが、どうでしょう。おっと、どうだどうだ。8番に当たって、セーフティー、8番と2番もごちゃごちゃさせる。ここで神様が黒子側につきましたね。さあ、あいつは、あいつのコンビに君は立ち向かうんだ。一回難しい球を残させてあげよう。神様のおかげでちょっと1番が難しく28もトラブルにしました。さあどうする、ノータイム。これ1番を82のあたりにやって手玉7球の方じゃないですかね。どうだ、あほら、あ当たってないけど、あれ見えないと、また見えない、おっと7が、あこれあえて、これはおそらくですね、あえて隠さない、あえて壊さない、あえてあえてですね、これあえてあえてあえて、これでもう黒子行かざるを得ない、行かざるを得ないです。これ、踊らされてますね、手のひらで。おっと、バンク、さあ、来ましたよ。また特に何も考えない、バンク。ダメですね。もうちょっとね、気持ちを入れないと勝てませんよ、これ。3回連続クッションミスですね、これね。そして、トラブルだと思ってた、あそこは28コンビなんですね。コンビ OG。なるほど、28コンビ入るんじゃないでしょうか。しかし、取り、手玉がどこに行く、おーっと帰ってくる帰ってくる帰ってくる、うわーい、どうだ、厚み的にはかなりいいけどちょっと近い、そして見えない、見えた、あーいいですね、これちょんってつけばちょっと引くのかな、手玉ちょっと引いて2番は今の8番あたりのところで止まるのでちょこんと引く感じですね、きっとね。で3番サイドなんで完璧ですね。ああ、うまい。見えないぞ、見えないぞ。あ、いいですね。で、4がこっち側なので、まあ、まっすぐにしなきゃいいかなと。あまり薄くても嫌だなって感じですね。振りはちょっとどっちかつけときたい。おっと、まっすぐじゃないですか。大丈夫かな？あ、大丈夫ですね。植え付けば出るやつですね、きっと。ここに入って。ここで4から7考えてますけども、まあそんな考えなくても、ある程度どこ出ても問題ないんじゃないでしょうか。まあセンター付近に出しておけば、
問題ないんじゃないでしょうかね。そんなに注意する場面ではないと思います。もうほとんど出来上がってますね、これは。もうおお、あれ大丈夫ですね。まあ、ちょっと難しいですけれども、まあ下でも出ますし右上でも出る。ただちょっとつきづらだというところですね。つきづらスパイスをね入れてきますからね、彼はね。こういうところにのスパイスを上手に活用しますね。センター出しちゃうとこのスパイスが使えないので、なんかあえてこのつきづらスパイスを入れることにより黒子にダメージを与えようと。あー、ガタガタっとスパイス調合失敗。こんなこともあるんですね。さあ、そして、ね、いい配置が残ってしまいました。これは黒子取っておきたい。これ取られちゃうと、いや、ラッキーですね。今取られてたらリーチでしたね。さあ、ここのラッキーを上手にスパイスを使わずに取り切りたい。おっと、これまっすぐスパイスじゃないですか。ほら、悩んでますよ。これピンチですよ。おーっと、スパイスを使ってきました、黒子も。どうでしょう。9番逆コーナースパイス。なんでしょうか、これは。嫌ですね。逆コーナーに行くの嫌ですよね。熱く出てくれればいいですけど、ちょっと振りついたらもう嫌ですからね。さあどうだ。ああ、やはり逆コーナー。しかし、熱く出てるんじゃないですか。熱く出ちゃえばもうこっちのもんですからね。これはもうスパイスでもないんじゃないですか。これは取れるでしょう。これ外しちゃうようじゃもう本当ダメですね。しっかり。穴が大きくなるやつですね。どっかの動画にありますから、穴が大きくなる裏技が。それを使えば今のは絶対入ります。さあ、4-4。4-4です。4-4でタックンブレイク。ここでマス割りはでかいですよ。できたらノースパイスなマス割りを見たいですが、さあ、うっかり今ラックしてる最中は喋らないつもりだったんですが、喋り始めてしまいましたね、私ね。なのでこのラックはおそらくカットされてませんね。私のせいですね。喋ってしまいました。さあ、そしてタックン4-4でここでブレーキンランしたい。イリーガルは避けたい。どうだ、どんなブレークを繰り出すんだ。ダーン、1個イン、お2つ、3つ、4つ、おの、あっと手玉危ない。お、ブレークが入った。あーっと、できてます、できてます。あー、できてない。土手だ、土手。まずは土手スパイス。まずはこれはオリーブオイルにこうちょっとニンニクのみじん切りを入れて、ちょっと弱火で加熱しているような段階ではないでしょうか。じっくりとまずは今香りを出させている段階。そしてその次に今度また土手2番スパイスですからね。これはですね、出ないので、2番に出ないので、また再び土手からつかざるを得ないという状況です。これを仕上げたらかなり美味しい料理が仕上がりますが、どうでしょう。まずは1番。そろそろ香りが出ました。ニンニクを。どうでしょう。焦がさないように、シャッ！うまい！ナイスだ。しかし、そしてちゃんと土手。ちゃんと土手です。まあ、分かってきたことですが、ちゃんと土手ですね。さあ、そしてこの土手。でしょうか、輪切り唐辛子でしょうか。香りが出たところに輪切り唐辛子を投入するのか。どうなんだ、この土手は難しい。でもまあ上に当てれ、上で3に当たるのかな。上であの唐辛子に当たりそうですね。当たっていい配置になればいいな。まあそもそもこれ入れるのが難しいけど、どうだ、やっぱりむずい。おっと、しかし裏側に行ったことによって、ちょっと安静気味についたのかな。さあ、来ました。このスパイスを君に料理できるのかと渡されました。私はできません。私はこういう玉割りつかないので苦手です。さあ、どうだ、入れることができるのか。これを入れて、このスパイスを入れて、どうにか取り切りたい。取り切って先にリーチをかけておきたい。黒子、どうだ、入るのか。
いやー、これは入らなそうですね。一回回ってみる。ストップでいいのか？いいんだな。ストップでいいんだろう。じゃあ、ストップが一番難しいんだよ。ね。っていうか、入んないんだよ。っていう感じで、今おそらく、脳内ループでしょ。入らねえ。出ねえ。入らねえ。出ねえ。みたいなね。さあ、下。下でこれを調理できるか。ピターっと。そんなに強くつかずに。大人のタッチ。あ、大人のタッチ。あ、外れた。ちょっとミスしましたね。さあ、しかし簡単ではない。これはかなり簡単ではないですよ。どうでしょう。右上のコーナーにとって、何ですか、手玉右下かなんかついて、スリークッションですかね。超単調と。8の向こう側の超クッションに最後入れて、センターあたりに出すという、かなり、芳醇なスパイスを使ってくるのが、ああ、マジか、マジか。あ、しかも8こっちか。そこか。うま。ええー、うま。あ、いらっしゃいませ。さあ、今ね、昼間営業しながら、音取ってたらお客さんが来て、今これ夜です。急に夜です。私。何を言ってるかわかりませんでしょうか。おっ、3枚入れた !3枚入れました。ですね、昼間営業してるところで、音取りしてたんですが、暇だろうと思って、ついにお客さんが来て、途中から今、一日営業終わりました、私。営業終了後にまた再び音を入れてます。さあ、たっくん、芳醇なスパイス大作戦というのがなんか、昼間喋ってた気がします。4番を、で、現状、なんですか、44ですね、44。44。さあ、たっくんが、これを取ればリーチ。ちょっと厚めスパイスをここで投入してますね。厚めスパイスからの強めショットですね。厚めスパイスは強くつかなければならない。どうだ？あ、そんなに強くない。そんな強くない。あら、うまいですね。そんな振りじゃなかったな。ちゃんと見てないぞ。いい加減に喋んなよ、黒子さん。はい、頑張ります。さあ、そして、ここを、これは右上じゃないですか。右上で殺すのか、それとも反対側に出すのか、どうでしょう。殺しましたね。さあ、ここで、おっと、これ取ればリーチじゃないですか。これを取れば、いや、しかし届かない。どうする。背伸び。背伸びスパイスからのエクステンション。テンションで、ここでまた料理が仕上がります。ここリーチですよ、リーチ。言えばリーチ。どうだ？さあ、ここは入れてほしい。熱く、おお、熱くない？今。あ、入れました。ここリーチですね。ここで黒子のブレイクです。今回カットせず喋ります。なぜかというと、今私はまだテンションが、今営業終了したばかりで、よく分かってない状態です。さあ、タックがリーチ。黒子をここでマス割りすれば、ヒルヒル。面白い展開ですね、これは。で、視聴者の方は何をこいつは喋ってんだと。さっきまでと今の何が違うんだと。私ね、それこそ12時間ぐらい経ってます。最初に音を入れた時から今。どうでもいいことを喋っております。さあ、ここ、黒子さん、ブレイク、マス割りが見たい。どうだ ?3 番イン。危ない、5番、5番イン。おっと、できてます。さすが、黒子さん。何の問題もない。何の問題もナッシング。何のクエスチョンもナッシング。さあ、どうだ？ちょっと引いて2番に出す。はい。完璧です。完璧すぎて。さあ、そして2番からこれ4番に適度な振りを。ねえ。まあ、やるところがない。ちょっと薄いか？おお、ちょっと薄いのか？ちょっとね、クッションもラシャもね、早いんでね、気をつけなきゃいけないショットですが、どうでしょう。左上で優しくじゃないですか？そうですね。もう問題ないですね。本当に。
問題ない。いや、しかし、これはどうだ。ちょっと振りがつきましたよ。さあ、ここはどうだ。まあ、下つけば、まあ、簡単に出る球ですがね。お、強めについた。おっと、どうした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 。いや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 、ご乱心、黒子さんご乱心、どうした。多分、ちょっと強く行って7番左下のコーナーを狙いに行ったんでしょうが、あまり下がつけなかったのか前に行っちゃいましたね。こんなことがあるんですね。さあ、ここノータイムで構えるわけにはいきませんよ。リーチかかってますよ、タックン。なんとか入れはちょっとなさそうですよね。いくら万有といえども、ここは守りに行くんじゃないでしょうか。さあ、どうだ。いやー、難しくなってしまいました。マス割り配置から1点、わずかな同点ミスで一気に窮地に立たされました。さあ、どうなる。窮地に立たされましたというよりも窮地に立ちました。自らここに出したんですから。いや、本当にね、ちょっと加減ミスったり同点ミスったりするだけでこんな悲惨なことになるんですね。怖いですね。怖いですね。怖いですね。誰ですか、今のは。さあ、どうするんでしょう。長考の後。どういうセーフティーを選択するんでしょうか。かなり薄めにいって、9の裏ですね。ああ、かっこ、おっと、うまくない。出てる。いや、出てます。さあ、ここは、スキズラスパイスは何度も使ってきました。しかも逆振り。入れただけだと、今度また土手になってしまうが、どういうショットを選択するのか。クッション、土手にはしたくない。もう、土手スパイスはもうごめんだと。いうところですが、球立ててますね。ストップでいくのか。ストップ気味でいくのか、強めにいくのか、どうなんでしょうか。ああ、まっすぐですね、ほとんど。いや、しかし、ちゃんとまっすぐでも、ちゃんと前に転がして、スパイスを欠かさず入れると。今度、ドテビタスパイスです、ドテビタスパイス。すごいですね、もう。スパイスの王者ですよ。こんなに入れます？スパイスみたいな。もう無理じゃないですか、これは。私なら無理ですよ。こんなスパイスいっぱい入っちゃったらもう食べれませんもん、こんな。これどうですか？入るんですか、これ。さあ、どうですか？そりゃそうですよ。そんなにスパイスいらないですよ。さすがに。さあ、黒子さん、帰ってまいりました。いやー、危なかった。うっかり負けるところでした、黒子さん。でしかもね、配置がね、イージーカムイージーゴーですよ。なんでこんな簡単になってしまった。タックンからしてもなんだこれはと。なんでこんな簡単に残っちゃうんだみたいな感じですよね。さあ、これを入れてヒルヒル。どうですか？外すなんてことはないでしょう。あ、入れました。ヒルヒルです。さあ、ここで、タックンのブレイク。最後のブレイク。さあ、ここは、本日はね、ビリヤードビギナーズさんの提供でお送りしております。ね、広告スポンサー募集しております。ぜひね、あれぐらいの大きさのものを、そこにドーンって貼って宣伝しますので、ね、業界関係者の方ぜひ、ご検討ください。ここでさっくん最後のブレイクです。やっぱ、交互ブレイクはね、バンキング勝つとこのヒルヒルでマス割りチャンスをもらえるっていうのがでかいですよ。さあ入れた。お、2個入って5番がこちら通過。おーっと、あるのか？これは。マス割りが最後の最後にマス割りがあるのか？ブレイケルラン。今までのスパイスをすべて調合し、勝利という料理を仕上げることができるのか、タックン。さあ、どうだ。この2番は、これ3番難しいですね。まさか引いて3球か。引いてる ?3 サイドだよね。どう考えてもね。引いたらびっくりするぞ。いくらタックンといえども、
から。ああ、まあそうだよね。そんなのうまいね。それ何 ?HKG だ。一転がりだ。一転がりが二転がりぐらい前に行っちゃって、ちょっと首かしげてますね。でもあんだけしっかりついて、ね、HKG、一転がりをね、発動できるとは、やっぱなかなかうまいですね、彼ね。さあ、3から4がちょっとね、キャらしいですね。ちょんってついただけだとちょっと4が薄いと。しっかりついて、センターぐらいまで持ってきたらもう勝ちですが、7番がちょっと邪魔ですと。お、引くのか。これ引いて出したらちょっとおしゃれですよ。どうだ?モテ出しですよ、モテ出し。いけるのか?下ついて。ドーン、わー、外れた。やっぱりモテな、あー、どうでしょう。なんということでしょう。モテるんですか、モテないんですか。モテません、今のは。今のモテません。しかし配置は出来上がった。こんなことがあっていいのか。ここはでもこのチャンスは生かしたい。モテなくてもいい、ここは勝りするんだと。たっくんがもうスパイスなんかごめんだと入れました。これはできたんじゃないですか。まさかここからね、新たなスパイスを投入するなんてことはないでしょう。もうポンポンポンと。ね、7番厚く出しちゃえば、ね、ストップ、8番ストップ、9番ストップみたいな感じで、ポポポポーンと、もう入ります。ここです。この、ここを厚く出せるかどうか。ここを薄く出し、まあ薄く出してもまあどうにかなりますけどね。まあ厚く出したらもう簡単ですよね。さあ、どこだ?どこに出る?手玉は5番を入れて、おぉ、つく出さない。あえて出さない。あえて、最後の最後までスパイスを惜しみなく使う男、タックン。さあ、どうだ?この7から8も嫌です。上ついたらスクラッチまであるんじゃないかと。なんでこんないいとこに出るでしょうか?お、上行けんのか?サイドかわせんのか?いや、かわせません。どうしましょう、このスパイス。ちょっと余計なスパイスじゃないですか、これは。ヒルヒルでこのスパイスを持ってくる男、たっくん。さあ、このスパイスはちょっと扱いづらい。どうする?どのように調理するんだ?厚く出したかったのに薄く出すスパイス。下ついてますね。回すのか、まさか。それは持てるぞ。回したら持てるぞ。その前の出しで持ててないけども。あー、いたー、わー、かっこいい、すごーい。さあ、火のないところに火をつけて自分で消す男、たっくん、まさにマッチポンプ。素晴らしい。さあ、ここ8から9、もうまだつける、まだや。まだ火をつける可能性すらある男、たっくん。しかし大丈夫でしょう。おそらくここはしっかりと。久々の勝利じゃないでしょうか。ね、動画内でタックが勝つのは初めてではないはずですが、数少ないね。しかもこの収録で勝つってのはなかなかない。一回勝ったんだけど、なんかお蔵入りになった動画がありますが、なんか天カメだけで撮ってみようっつったらなんか全然面白くもなかったっていう動画があるんですけども。さあ、これはどうだ?ちゃんと出るのか出ないのか。8番入れた。わあ、しっかりついて、まさか最後は土手スパイスもない。ない、ない、ね。素晴らしい。完璧です。さあ、最後9番を入れて、これ勝利ですよ。さあ、おっと、もう一回構え直します。しっかりと。そう、そういうの大事ですよ。しっかりとね、プレッシャーを抱えたまま入れるという。ごちそうさまですと。素晴らしい。ナイスショットだ。うん、素晴らしい。いやー、勝ちました。いやー、いい球ついてましたね。お、パチパチしてますね。やっぱ最後、フロック、いや、彼は今フロックについてなんかもう、なんか、ね、アピールしてましたね。あのフロックはないよ、みたいなアピールしてましたね。いやー、でもね、あそこら見てますね。あそこら辺最後、そんななんかちゃんとマス割りをするようになったタックン。これは今年期待ですよ。これはね、試合、もうちょっといいとこ行けるんじゃないかと。ね、近々、アマナインの予選もありますが、どうにかね、兵庫に行きたいと。
特設で玉をつきたいと、見に行きたい、そんなタックンに期待しましょう。それでは本日はビリヤードビギナーズさんの提供でお送りしました。ありがとうございました。チャンネル登録と高評価、あと通知をオンにして次の配信をお待ちください。さようならー。